どうも小屋です。僕は今新潟県越後湯沢に来ています。今日は新潟にある以前からずっと気になっていたお宿里山十条に宿泊します。ここは普通の温泉宿とは一味違う体験ができると思います。早速行ってみます。これから宿に向かうんですけど、お宿はここ越後湯沢駅から車でだいたい20分弱で訪れることができます。知らない人はいないでしょうが、ここ越後湯沢は大人気のスキーリゾート地ですよね。新幹線を使えば東京からたった1時間弱で訪れることができるアクセスの良さが魅力的です。はい、で今お昼頃到着したんで、まずはグルメいただきます。越後湯沢駅の目の前にあるこの中野屋っていう有名なお蕎麦屋さんですね。いやー、久しぶりに新潟でこのへぎそば食べられるから楽しみですね。よし、入ります。あれ、ちょっと待って、Google だったら普通に開いてるんだけど、まさかの来た時このシーズンが臨時休業じゃないですか。最近このケースめっちゃ多いですね。モーリーチャンネルみたいになってますね。これはしょうがないですね。越後湯沢駅構内にやってきました。構内もやっぱりスキーリゾート地なんで結構お土産売り場も飲食店も充実してるんで、手前側がお土産売り場で奥の方に心があります。ここの心湯沢っていうところに有名なポン酒館っていうのがありますね。新潟といえば日本酒も美味しくてたまりません。そしてこんなにもたくさんの種類があって、これらの日本酒をここのポン酒館は飲み比べを気軽に楽しめるんですよね。例えば500円で5枚のコインをもらって、おちょこ1杯分の日本酒をここで5杯分5種類いただくことができるんですよね。今回レンタカーなんでちょっと飲めないですけど、いつか味わってみたいですね。その場で飲めない場合はこのお土産売り場で日本酒買って帰るのもありですね。はい、じゃあこの駅構内にあるお蕎麦屋さんに来ました。小島屋っていうところですね。ここでも美味しそうなへぎそばがこんな感じでいただけそうですね。はい、へぎそばと野菜天ぷらを頼んでみました。一口サイズで食べられるように束ねられているのがへぎそばですね。ツルツルじゃないですか、見た目で。野菜天ぷら、野菜たっぷり乗ってます。めっちゃでかい、うまそう。よし、じゃあいただきます。左手には広島旅行をともしたこだまっちがいますめちゃくちゃコシがあって、これうまいね。コシがすごい。そばの風味もしっかり。多分10割ではないよな、これ8、2ぐらいかな。めちゃくちゃツルツルでもないし、コシがあって程よく切れ味があるって感じ。やっぱね、自然豊かでお水が美味しいところはそばが美味しいですね。舞茸をいただきます。うまっ。舞茸めっちゃ肉厚だこれジューシー、ステーキみたい。本当知ってますか皆さん。新潟舞茸の生産量が全国トップなんですよね。僕も福岡でいつもスーパーマーケット行ったらもう基本舞茸は新潟県産ばっかりですからね。山の幸も豊富に取れる新潟。これはお宿の食事めっちゃ楽しみですね。今日もこの目に入ってきた日本酒めっちゃ飲みてー。しかも飲み比べセットとかあるじゃないですか。でもこれは車運転するから夜までお預けですね。柿がちゃんとなってるね。すごいね。右手に行きます。さあ到着しました。この右手がエントランス入り口になりますね。今の時期はちょっとこのエントランス部分工事してるんで、あそこねごちゃごちゃとはしてますけど、いや本当にこれは昔ながらのロッジみたいな感じなんですけど、でもリノベされてるから綺麗ですね。さあでは中に入っていきます。新潟県南魚沼市大沢地区というところに佇むこの里山十条。築150年の古民家に現代アートやデザイナーズ家具が溶け込む唯一無二の空間です。客室は全13室すべて内装が異なるデザインになっていて、牧畑山を望むマウンテンビューか森に包まれるフォレストビューで楽しむことができます。
そしてなんといってもお料理にもこだわりがあって、自然栽培や発酵をテーマにしたお料理は世界的にも評価されている実力派の料理長の方が振る舞います。ローカルガストロノミーといって、その地域の自然文化歴史をお料理で表現することを目指しているとのことです。この土地でしかできない食体験が待っているでしょう。もちろん温泉もあって、源泉かけ流しを楽しみながら四季折々の雄大な大自然の絶景を楽しめます。昔ながらの里山の文化に触れ、単なる宿泊施設ではなく本当に豊かな暮らしに触れるための場所、そんなお宿です。ロビーに入ってきましたが、築150年の古民家の黒光りする梁や柱を生かした温かみと洗練が共存する空間ですね。置かれている家具類なども相当高級なものを使っているようで、伝統とモダンが絶妙に調和していて、懐かしさと新しさどちらも感じられますね。ロビーの真ん中にあるこの大きなオブジェが印象的ですが、これが福小槌という作品で、打ち出の小槌をモチーフにしたアートですね。で、この立派な太い木の下にはなんと大黒様の像も置かれていて、服を呼び込むシンボルとしてデザインされてるんですよね。この辺は遊び心があっていいですね。フロントのテーブルも表面がツヤツヤに磨かれていて、とっても味がありますよね。そしてこのロビー空間、階段があって、ここを登っていくと、なんとこんな感じで素敵なラウンジスペースもあるんですよね。宿泊中はいつでも好きな時にここでゆっくりすることができます。夜の時間帯にはお酒のインクルーシブサービスもここでいただけるみたいです。チェックインの時間帯はデトックスティーやコーヒー、この辺りの山の湧き水、あとはお菓子なども置かれていますね。で、ここのフロントデスクの前には暖炉がありますね。ここも温かみのある空間。そして奥の通路ですね。チェックインまでまだちょっと時間があるんで、こっちの方も何があるか進んでいってみると、客室棟へと続く道でもあるんですけど、これ両サイド正面にも特徴的なアートが飾られていますね。で、奥まで進んでいったところ、左手に何か入り口があります。ここももう一つのラウンジ、ライブラリーラウンジですね。こっちも木のぬくもりを感じられるんですけど、さっきよりも少し明るいナチュラルテイストで、またさっきとは違った雰囲気でリラックスできそうですね。ここでも夜の時間帯はお酒のサービスがあるみたいです。ライブラリーということでこんな感じで本も置かれてるんですけど、ちょっと囲われてプライベート感があるのがいいですね、こっちのラウンジは。そして一番奥まで進んでいくと、ここにはショップがありますね。ここのショップのラインナップも本当にこだわりを感じることができるんですよ。単なるお土産じゃなくて、自然、健康、地元をテーマにセレクトされたショップです。いわゆる観光地向けの商品はほぼ置いておらず、本当に質の良いものを厳選しているとのことです。扱っているのは無添加の食品。新潟魚沼エリアの小さな工房や農家さんと直接つながって、作り手の顔が見える、浮かんでくるような商品を多く扱っているんですね。あとは里山十条オリジナルの商品などもたくさん置いています。オーガニックコスメや石鹸、さらには作家アーティストさんが作った器や雑貨、それらも長く使えるものを重視しています。館内の家具はこだわっているっていう風に言いましたけど、そんな高級家具もなんと販売されています。ここでしか買えないもの、大量生産されていないものがたくさんあるので、ここでのお土産選びも本当に楽しいですね。さあ、あとはお食事どころも見せてもらったんですけど、いろんなタイプのダイニングがあって、ここはこんな感じで仕切りがあって、個室でいただくことができるスペースですね。薄暗く落ち着いた空間です。あとはこんな広々としたダイニングもあって、天井を見上げるとこの大迫力のむき出しの梁ですね。築150年の時を感じながらご飯をいただけます。さらに特別個室では、こんな広々とした空間でさらに歴史を感じることができるような作りになってます。まさに古民家を改装してできた味のあるダイニングですよね。こちらがですね、酒粕を使
使った自家製のチーズケーキでございます。これが何でしたっけ？村こちらが村上市富士見園の紅茶で、はい、です。ありがとうございます。なんか見た目カステラみたいな感じだけど、切ってみるとこんな感じで美味しそうなチーズケーキです。お、すごい。これ新食感やわ。あるようでないね、これね。酒粕のちょっと甘酒のような上品な甘さも広がりながらも、チーズの酸味とこの表面がねしっかり焼かれてて、香ばしさも一緒に味わえる。和洋が融合して、そして南魚沼ならではのね、やっぱ米どころなんで酒粕をしっかり使ってるっていうのがいいですね。ウェルカムサービスから。で、村上の名前を忘れましたが、テロップ見てください。紅茶、すっきりと上品な風味が広がって、こっちは比較的すっきりなんで濃厚なチーズケーキと合いますね。で、ドリンクはこれ紅茶とお茶と、あとビールもウェルカムサービスとして選ぶことができました。はい、ウェルカムサービス堪能して客室に向かいます。ここの里山十条は客室タイプは大きく分けるとマウンテンビュー、フォレストビュー、離れとあって、全て内装とかが異なるので13タイプあるということですね。個人的には眺望がいいマウンテンビューに泊まりたいと思っていたんですけど、ちょうど泊まる日はフォレストビューしか空いてなかったんで、フォレストビューの303露天風呂付きコーナースイートというお部屋を予約しました。はい、じゃあお部屋入ります。カードキーもこの木で可愛らしいですね。で、これ床が畳になってるんで本当に歩き心地が最高ですね。はい、ではオープン。まず入ってきて、広々とした客室になってて、こっちの左手に寝室、ベッドルームで、右手側がリビングのスペースになってますね。真ん中にこんな大きなソファーが置かれていて、かなりでかいですね。思いっきり足伸ばしても奥の方まで届かなそうな感じで、その後ろには時計があって、右手奥のところには贅沢にこれスポットライトで照らされてアートが置かれてますね。この辺もアートを大切にするこだわりを感じる作りになってますね。で、思ったのは客室内にテレビがないですね。普通はソファーの前にこの辺にテレビを置くものだとは思うんですけど、その辺は非日常空間を演出するための工夫でしょうし、雑念を取り払ってクリエイティブを大切にしたいっていう思いもあるんですかね。で、リビングは真ん中には机があって、机もこれデスク一枚板で作られていて光沢感もあって、この辺も作りにこだわりを感じますよね。自然と調和したお部屋作りになってます。で、目の前にはいい感じで雪景色も見えてますね。で、ライトと電話もすごい可愛らしいですね。これでも本当につながる電話なんですよね。番号もあるし、コードもこうやってちゃんとついてるんで。で、ティッシュケースとこの辺にはこんな感じでライフスタイルの雑誌か何かが置かれてるのかな。なんかこれは漫画とか面白そうな本もこんな感じで置かれてますね。その隣にはハンガーがついていて、これがお部屋の館内着の上着になりますね。羽織物があって、下にはバスローブとタオルがあります。で、もう一回入り口の方、ここあるのが保温性のあるカップであったり、これが里山十条オリジナルブレンドなんですね。ドリップコーヒーも。で、珍しいですね。無印の電子ケトルが置かれていて、そして右手にはこれまた新潟らしい魚沼産黄金餅で作った贅沢なおかきですね。これはインクルーシブサービスですよね、多分。で、その隣、ここにはルームサービスもあるんですね。夕食なしプランもあるので、夕食軽くでいいっていう場合はこのルームサービスで済ませるっていうのもありです。まかないカレーとかありますしね。ドリンクリストもありますけど、これは夕食の時にじっくり見ましょうか。で、その下に貴重品ボックスと冷蔵庫の中はこんな感じでドリンクいくつか入ってて、なんと冷蔵庫内はインクルーシブでいただくことができますね。これはなんだ？真ん中のこれがハーブティーですね。あとはお茶かな？お茶と水と、これが自由人のオリジナルのみかんジュースになるんですかね。でも南魚沼で作られたオレンジジュースですね。地元のもの。あとはプレミアムモルツもあります。お酒。
さあそして寝室ベッドルームの方にも行ってみましょう。ちょっとこれ高さが低いタイプのベッドになっていて、真ん中にこれが館内着ですね。レストランね、実は外部の利用もできるようにはなってるんですけど、この館内着でレストランに行っても OK みたいですね。ちょっとスウェットタイプのような、スウェットよりも薄生地な感じがしますね。で、真ん中に可愛らしくちょこんとテーブルがある感じですね。ライトもあって、コンセントがでもこれ真ん中にないのか。で、こっち左手に服とかをしまうことができるレトロなタンスがありますね。で、左下にコンセントがあるんで、枕元にスマホ置くっていうのはね、あんまりいいことじゃないんで、デジタルデトックスとか熟睡するためにベッドから遠い位置でね、スマホの充電はしましょう。で、こっち真ん中に見えている扉の先には、古民家ですけど、この部屋も本当モダンな作りになってるんで、扉もスライド式になってて、ここが水回りのスペースですね。この辺も木のぬくもりを感じる色合いになってて、洗面台、鏡がシンプルに四角形のものがあって、この辺には各種タオルですね、カゴがついてます。これ多分大浴場に持っていくことができるものなんでしょうね。形が独特でこれも可愛らしいですね。この茶色のタオルはオーガニックコットン 100% って書いてますね。オリジナルのフェイスタオルです。これですね。お土産で買って帰ることもできます。そしてタオルヒーターもあって、真ん中ここに各種アメニティかな。一番右手には歯ブラシセットがあって、この瓶の中に入ってたのが乳液クレンジング化粧水ですね。あとはコットンセット綿棒。これもオーガニック、エッフェオーガニックって書いてますね。で、洗面台にあるハンドソープ。これもオーガニックのハンドソープですかね。裏面見るとエッフェオーガニックって書いてますね。到着してね、手洗う時のハンドソープの香りって意外と重要ですからね。上質な気分を味わうには。で、下にシンプルなサロニアのドライヤーがありますね。で、こっち右手にトイレがこんな感じであって、左手に扉があります。ここがシャワールームになっていて、ハンドタイプのシャワーがあって、こっちの右下に各種アメニティが揃ってます。そしてお楽しみの露天風呂はこっちの左手側ですね。この扉の先。いいですね。この辺も全て木材で作られてるんで、木のいい香りが漂ってきますね。サイズ的にもこれ大人1人だったら足を伸ばしてゆっくり浸かることができるんじゃないですかね。外は今寒いんでね、これ木の蓋をしてしっかり湯を冷まさないようにしないといけないですね。で、露天風呂の横には柵がこんな感じでついてて、こっち側にはちょこんと可愛らしくまたデザイン性のある椅子が置かれていて、そして雪が結構降ってきましたね。さっきと比べたら。せっかく新潟に来たんで、この雪景色しっかり味わいたいからよかった。で、左手に見えてるのがこれフロントがある方ですね。あとは走ってきた道路が見えてます。多分反対側にこれ山とかが見えるのかな、ちょっとわかんないですけど、もうちょっと景色が開けた感じは大浴場に行って楽しもうと思います。で、これ館内の案内が書いてるんですけど、この辺り送迎の情報であったり、ルームサービス、朝食、チェックイン、チェックアウトとかありますね。持ち込みとかもね、これ面白いんですけど、オーガニックを重要なテーマにしてるんで、カップラーメンとかファストフードは持ち込まないでね、みたいなことを書いてます。ワインとかシャンパンに関しては持ち込み料払えば持って入れます。あとは豪華なアメニティは用意してますね。環境への配慮というところでね。で、すごいのが、さっきルームサーチに紹介した茶色い自由人タグのついたフェイスタオルは、これ旅の記念で持って帰れるみたいですね。これですね。普通にシンプルなデザインなんで、これ、お家でありがたく使わせてもらおうと思います。これは素晴らしいサービスだ。あとは滞在のしおりということでね、こういう形で里山十条での滞在楽しんだらどうですかみたいなことを書いていて、一応オプションとかアクティビティも、季節によってあったりなかったりっていうものも含めてありますね。プライベートサウナとかも書いてます。お散歩マップとかもありますね。里山十条があって、来る途中にこの大沢館っていう古き良き温泉旅館がありましたね。ここも気になります。あとは有名な上越国際スキー場も近いですね。
はい、じゃあ今日はここで一泊しますが、本当に世界観とかこだわりのあるお宿でね、他のお宿では味わえないような空気感とか面白さがありますね、入ってきた瞬間から。雪深い里山、山の中でゆっくりと日々の喧騒を忘れて過ごすことができそうです。で、ここの客室の料金は2名1室2食付きで1人当たりだいたい3万円台から宿泊することができますね。今これ一休のページ見ててオータムセールっていう風に書いてるので、ちょっとセールで安く予約できるのかな。時期によって価格は変動するんで、詳しくは概要欄のリンクから見てみてください。あと客室も結構多種多様でいろんなタイプがあるので、お値段もちょっとずつ違ってくるんですけど、だいたいそれぐらいの感覚ですかね。はい。では、この後は早速お楽しみの露天風呂に入りに行こうと思います。雪がかなり降ってきたんでね、雪見風呂を楽しめそうです。はい。で、大浴場は2階にやってきて、こっちから行けるみたいですね。これずっと行った先にあるっぽいんですけど、左手には水分補給できるお水がこんな感じで準備されていて、一応ハンドタオルはここにあるんですね。で、右手にはまたこれ素敵なアートが飾られています。で、進んできたらこっちの右手に女湯、左手に男湯があります。ここも完全にヒノキでできてますね。で、ここにはサウナがありますね。これがプライベートサウナになってて、中入るとこんな感じで各種タオルやドライヤー、バスローブが準備されてて、お、すごいな、これ中なんと106度もありますよ。で、タオルの横にはこれアロマが置かれてますね。ロールを楽しむこともできます。で、向かいには洗面台も準備されていて、この先ですね。プライベートなんで小ぶりですけど、2人だったら十分快適にこれは入ることができそうですね。いや、サウナ好きにはこの高温サウナ最高ですね。106度。で、この右手に扉があって出ることができます。そして目の前にあるのが水風呂ですね。水風呂もめっちゃでかい。2人で思いっきり足を伸ばして入れて、奥には外気浴できるスペースもありますね。いやー、これは絶対整うぞ。奥の方には雪景色も見えてて、この素晴らしい景色を見ながらゆっくりとくつろげそうです。外気浴のチェアからはこんな景色を望むことができて、さらにこれ下に冷蔵庫があるんですよね。中に大沢さんの湧き水ゆず蜜ポカリスエット、雪男サイダーとサウナに合ったドリンクが入ってますね。インクルーシブでいただきます。そして次は絶景を望める大浴場ですね。入っていきます。で、まず入ってここで靴を脱いで、脱衣スペースがこんな感じで広がってます。鍵付きのロッカーが目の前ついていて、こっち側に洗面台があります。各種アメニティも揃ってますね。化粧水乳液クレンジングとかコットンセットとか、ここの中にはサロニアのドライヤーも入ってます。そして浴室に入っていきます。はい、まずは右手に宇宙が広々ありますね。いや、ヒノキのいい香りがこの宇宙は漂ってきますね。で、目の前にこんな感じです。これが泉質表ですかね。なんかすごい昔からあるような、これデザインの一つなんですかね。ちょっとぼやけてる感じが味があっていいんじゃないですか。で、左手には体を洗うスペースがこんな感じであって、アメニティもあります。そして露天風呂です。うわ、露天風呂はこれいいっすね。ヒノキのお風呂、中は石でできてるのかな。そして奥の方には素晴らしい雪景色が広がってます。こんな感じですごい雪が降ったんで、もう辺り一面真っ白ですよ。真冬でしか味わえない景色ですね。ちょっと座ってみて、この温泉に入った目線の高さも素敵ですね。奥の方まで景色が抜けてるんで、もインフィニティプールのような状態になってますね。これは絵になります。今日はね、こんな感じで雪景色なんですけど、もし快晴の日とかだったら奥の方に標高約 2000m の日本百名山の巻畑山とかも見えます。で、反対側の露天風呂、宇宙とか脱衣スペースは同じような形なんですけど、こっちは露天が岩風呂になってます。これはこれで素敵な景色ですね。
ここの右手のところから温泉が流れてきています。でその先に広がるのは雪景色ですね。ここはなんかこう形が丸型で、多分時間帯とかによってはこの辺が反射していい感じになるんじゃないですかね。青空だったらこの水面に青空の青が反射して幻想的な光景が広がりそうです。いや、ヒノキの綺麗な四角の露天風呂も良かったですけど、こっちの自然の荒々しさを感じる岩のゴツゴツしたのもいいですね。でチェックインした時間帯はこっちの露天風呂に入ることができたんで、この後入ります。うわー、雰囲気めっちゃいい感じですね。こっちの右手から温泉が流れ出てきます。で傘がありますね。あそこかぶることができる。雪が降っても大丈夫ということです。おお、真ん中にこれ石がありますけどね、ドリンク持ち込んでここでお酒とか飲んだらダメなんでしょうけどね、多分ね。なんかそんな楽しみ方もできそうな感じがしますけど、奥の方まで行ってみると、いや、雪が頭に降ってきます。いや、これ最高だな。うわー、やっぱ九州の人間からしたらこの雪景色を見ながらの温泉っていうのはもう特別感が半端ないです。冬の温泉の醍醐味といったらこれですからね。九州に住んでる人もね、こっちの北信越、東北、北海道、北国に来て温泉に入った方がいいですよ。温泉の泉質はこれナトリウム塩化物塩泉だったかな。無色透明の比較的癖のない泉質なんで、長湯を楽しむことができそうです。温泉の温度もそんなに高くない、ちょいぬるぐらいなんで、これ長湯ずっと楽しめそうですね。いやー、最高に気持ちいいですね。里山十条というところでね、昔ながらの里山の良さを実際に体験しようというところだとは思うんですけど、昔の人はこんな感じで大自然の中に温泉を見つけてゆっくりと使ってたんですかね。屋根もなく、これだけでも素晴らしい景色。雪景色だったらむしろ屋根がない方がいいですね。いや、これはもう気持ちよすぎて本当もうずっと使ってられるわ。湯の温度もぬる湯だから。今日は雪景色を堪能できていますけど、もし晴れてる日であったら、これから夕暮れ時になった時のサンセットのマジックアワーの景色が本当に幻想的で綺麗みたいですね。それはまた次来た時のお楽しみということで撮っておきましょう。気持ちよかったな。でこれ出たところ、これ右下に冷蔵庫があるんですけど、ここになんと湯上がりアイスのサービスがあります。これは一番上にこれですね、桃太郎があります。新潟のご当地アイスですね。で下には金太郎ですね。これも新潟のアイスかな。ちょっとこれ食べたことないんで気になりますね。さらには一番下にはみかんですかね。これね、みかんが凍ったやつが贅沢にも入ってます。3回温泉に入って全部制覇しようかなこれ。いや、風呂上がりで暑いんで、こんな雪の中ですよね。ベランダで涼むのが気持ちいいですね。じゃあ桃太郎いただきます。以前新潟の時これ食べてうまかったんですよね。いや、このシャリシャリ食感でいちごの風味が濃厚にきますね。かき氷のいちごシロップをめっちゃかけた、そんなイメージですかね。風呂上がりに食べるアイスとして最高ですね、これは。なんでこの後夕食なんですけど、夕食が5時と確か7時台2つの時間から選ぶことができて、5時の時間だったら実際にこうなんか栽培している様子、栽培なんかその食の説明とかを受けながら、アミューズみたいな感じかな。食事の前にちょっとしたものをいただいて、そのまま夕食会場に行って夕食をいただくことができるみたいですね。ただもしこう夕日とかが沈んでたら、その時間帯だとちょうど夕日が見れなくなっちゃうんで、その場合は19時の食事を選択して夕日を楽しむみたいな、そっちがおすすめですね。今日はちょっと夕日見れそうにないんで、普通に5時台の食事を楽しみたいと思います。これから今積もっているのはですね、4日ほど前に一度雪が降った時に積もったものでございまして、本当に1日だけでこのぐらいの高さまで積もりました。特に山菜は非常に影響を受けやすくてですね、雪が降る地域と降らない地域とでは全然味が違うなんて言われております。特に雪が降る地域だとアクが抜けやすかったりとか、あとはえぐみが少ないなんて言われたりいたします。こちらはくるみの木でございまして、もう実は全部地面に落っこっちゃったんですが、毎年10月から11月ぐらいになりますと完熟した実がですね、たくさん地面にゴロゴロと転がりまして、そしてよく見る硬い殻の種のくるみが出てまいります。
柚子のシロップとあとは新生姜のシロップを合わせたドリンクご用意させていただきます。はい、そして席に着いたらこんな感じで、ここのレストランがさなぶりという名前なんで、3つのこだわり、丸1、丸2、丸3と書いてますね。地元新潟のオーガニックのこだわり抜いた食材を使って、この150年の歴史を感じながら、そして一番下は器もこだわってますということを書いてるんですかね。そして右手には今日のメニュー表が並んでます。でメニュー表を見る限りね、ちょっとこれだけじゃどんなものが出てくるか想像できないですね。でもこれが自分の頭の中で想像しながら待つっていうことですね。はい、でドリンクのメニュー表ですね。まず開けてみると、おすすめドリンクメニューで自然派日本料理とのペアリングっていうのがありますね。新潟の自然派ワインと日本酒両方味わえる、一番上の方。これお酒ですね。結構いい値段はしますけど、でもノンアルコールの里山十条を味わうペアリングとか下の方にもあります。で次のページにはスパークリングワインが左手に新潟のもの、右手にはフランス。次のページ、白ワインも左が新潟、右がフランス。いや、新潟にこんなにたくさんのワインの種類があるっていうのは驚きですね。確か新潟有名などっかにワイナリーにあるホテルがありますよね。ワイン作りも盛んなんですかね。赤ワインもこんな感じでたくさん揃ってます。そして新潟といえば日本酒ですね。こんな感じでたくさんの種類の県内の日本酒揃ってます。いや、これはちょっとどれか飲みたいですね。ただラウンジでも飲めるんでね、これお酒飲みまくれる人だったらこれ最高ですよね。で最後のページにグラスワインも左上にありますね。あとはビールにシードルもある。長野が近いからね、リンゴも。あとは梅酒に焼酎にソフトドリンク、右手あります。それでは最初のお料理ですね。最初のお料理は秋に収穫された穀物たちでございます。一番下はですね、黒豆。こちらのですね、スカを剥いた中身の実をですね、ペースト状にしたソース。その上にはそばがきですね。こちらも秋に採れる穀物でございます。一番上にはですね、本日は小豆を大抵ご用意させていただきました。ぜひお楽しみください。この辺で採れた穀物を集められて作ったお料理って言ってましたね。黒豆のペーストでこんななんかちょっと抹茶みたいな色合いになるのか。もちもちっとした食感になってますね、これ。いや、これはまた新食感ですね。本当にもう自然由来そのままの旨味甘みが感じられるっていうところですね。いや、本当にでも言われた通りですね。黒豆とそば粉を使ったこのもちもちっとした食感でそばの風味も感じられて、その2つが雑味なくスッと自然の味が口に一気にもちもち食感とこのトロトロのスープで広がる感じですね。本当に自然の恵みを感じられる味になってます。そしてお料理ですね、どうぞお取りください。本日はムカゴご飯ですね。ムカゴ少し前までここの辺りでたくさん取れまして、それは南魚沼のおいしいお米と一緒に大抵ご用意させていただきました。一緒に上には野沢菜のふぐ漬け刻んでご用意しております。ぜひご一緒にお楽しみください。これ焼き物はなんかどっかのとこあるんですか？これ小伊万里焼きだったかな。小伊万里焼き。これはちょっと恋にしてるお料理屋さんからいただいたものです。そうなんですね。ありがとうございます。これもこだわりがすごい。さっきのくるみの木切り抜かれたやつですね。うまっ。いや、これも初めての新食感の味です。お米はね、南魚沼のお米なんで間違いない美味しさなんですけど、このムカゴとの相性がすごいいいですね。ほんのりとした甘みと香ばしさがあって、でその中に食感もねっとりとホクホクとした食感がもちもちっとしたお米とうまくマッチしてますね。でちょっとなんかね、お肉っぽいジューシーな味わいもしてね、なんで単純にこのムカゴと山菜でさっぱりとした味わいだけじゃないんですよね。
食べ応えもしっかりあって、で自然で採れた野沢菜も間違いない味わいでね、シャキシャキで、素材が美味しいですね。この地方、このような鶏回し鉢といいますか、この大きな鉢にですね、おかずをどんと入れて、親戚一同で皆さん回されてお召し上がりになられる鶏回し鉢という文化が色濃く残っております。本日は3種類ですね、こちらから失礼いたします。おかずを用意しておりますが、こちらから切り干し大根や今の時期に採れます根菜、そしてきのこを一緒に合わせましたからしナモスという和え物ですね。もうお名前の通りからしとくるみのペーストなんかを一緒に合わせまして、ご用意している和え物でございます。手前白髪ネギ乗っておりますのが佐渡から届きましたアワビですね、ご用意しております。そして最後ですね、煮こごりをご用意しております。新潟和牛の、煮こごりでございます。中にはこの時期取れますきのこも一緒に合わせております。相性バッチリですね。盛り合わせに。何ですか？日本酒用意しております。海上蔵さんの魚沼レスマロというこの地域、魚沼地域限定の限定酒でございます。失礼いたします。はい、じゃあ鴨肉の煮こごりですね。いや、これはうまいっすね。ジューシーで香ばしい旨味がもう凝縮されてますね。ゼリーのような食感でこうプルンプルンと噛みしめるごとにこのお肉の旨味がちょっとずつ広がっていく感じ。最初はっていうこう風になっていくんですけど、最後こう飲み込んだ瞬間の満足感がすごいですね。はい、で次はこの切り干し大根ですね。なんかでもなんかパスタみたいなのもありますけど、これが切り干し大根ですかね。いや、これも新食感ですね。シャキシャキの大根が美味しいことはもちろんなんですけど、この味付けが確かにこうからしの程よい辛み、そしてくるみの香ばしさ一緒に味わえますね。なんかこうからしれんこんとかね、九州だったら熊本で食べられると思うんですけど、またこうくるみのペーストが加わることによってより深みのある味わいになってるような気がします。でこれからしで辛いだけじゃなくてさつまいもも入ってるんで甘みも付け加えてくれます。いや、贅沢にいろんな山菜も楽しめてね、これはうまい。そしてアワビいっちゃいます。うまっ。いや、アワビうまいっすね。これ臭みが全然なく、最後この白髪ネギですっきりとした味わいに仕立て上げられてますね。同じ新潟県の佐渡島から届いた海の幸です。これは絶対に日本酒が合う。八海山。いやー、うまいっすね。八海山本当に間違いのない味わいですね。僕が日本酒好きになったきっかけですからね、この八海山は。新潟に住んでた時に飲んだ。ぜひ新潟旅行の動画もね見てくださいよ。八海山市場が作った魚沼の里というね魅力的な場所にも訪れてるんで。次のお料理は栃の海という木の実を混ぜ込んだお餅でございます。こちらと一緒に中にはですね、本日は山菜とあと天然きのこを刻んで具材として詰め込んでおります。スープはお魚のお出汁に本日天然のなめこをご用意させていただきました。ぜひお楽しみください。うわ、きのこの出汁出まくってる。スープもこれも新しい味ですね。今まで食したことがない。確かにこうお魚ときのこのこう存分に出た出汁を交えるっていうのはね、あんま記憶にないですね。でもまあ美味しいですね。普通にお魚の出汁もしっかり出てますし、このきのこも本当にこの山の幸としてね、秋のシーズン明けたばっかりですから美味しいきのこがたくさん取れるんでしょうね。贅沢な。でお餅もね食べた瞬間にもう結構こうしっかりとこれ煮立ってるんで、この中に出汁の旨味が染み込んでるんですよね。もちもち食感と一緒に味わえます。いやー、でもほんと旨味が出まくってますね。これはお魚の出汁の風味もあるんで絶対におしたう。いやー、最後出汁の旨味と日本酒の旨味が引き立て合ってます。これはうまい。ぜひ蓋開けていただきますと、本日はですね、里芋でございましたり、レンコン、そして自家製のこんにゃくといった、お野菜たちですね、炊き合わせにしてご用意しております。上には自家製のお味噌と少し柚子の香りを飲み合わせて用意しています。ぜひお楽しみください。
湯気も上がってまいりましたので、ここで蓋を開けて天地返しを行います。本当に水分しっかりとある状態。あ、こんなんやるんだ。そうなんです。くるっと天たちをひっくり返しまして、また再度蓋を閉じます。こうすることによってお米が均一に美味しく炊けるようにこのような作業を行います。またぐっと弱火に落としまして7分ほどご用意をさせていただきます。また休みに参ります。ありがとうございます。よし、いただきます。まずはこれですね。レンコン。あ、なんか下についてる。うまっ。もう焼き加減も完璧ですね。この表面の皮はちょっと炙られてて香ばしくて、中はしっとりと柔らかく食べられて、もちろん素材の品質高いから美味しいですけど、この味噌がいいですね。ちょっとだけこう辛みもあるけど、上品な甘酒のような甘みが広がってきますね。お野菜の味を邪魔せずに引き立てていく里芋。うまい。これもこの味噌がやっぱいいな。柚子も入ってるから、その柑橘で爽やかな風味も広がってきますね。山の幸のクオリティすごいですね。さすがにこれだけそれにこだわってるだけあって、今までのお宿の中でもこの山の幸はトップクラスに美味しいですね。まだ炊き上がりではないんですが、そうなんですね。煮え花という状態ですね。はい、まだ少しだけ芯が残っている状態でございまして、ご飯の甘みと香りを一番強く感じられる状態でございます。お米だったものがご飯へと変わっていく瞬間でもございます。ぜひこの後の炊き上がりのご飯と一緒に食べ比べてお楽しみください。ぜひ熱々のうちにお一口お召し上がりください。いや、このタイミングでね、食べ比べですよ。こんなん今までの宿でやったことないですね。さすが新潟だ。お、柔らか。すぐこれ取れちゃうね、お箸から。うまっ。確かにちょっと水分は含んでますね。でもツヤがあって、もうお米の甘みはしっかりと味わえますね。いやー、これは炊き上がった瞬間のお米めっちゃ楽しみですね。ここで釜炊きでね、準備してくれてます。でもこうやってみると、いい釜があったら家でもご飯炊けそうですね。ちょっとやってみるか。いい米買ってお土産売り場で新米買って家でやりましょうかね。釜も買う必要がありますね、これね。売ってたね。郵送してもらうとスーツケースで持って帰れるんですね、これね。やっぱ炊飯器と釜炊き全然味違いますからね。ではお次のお料理ですね。ちょっとメニュー入れ替わってしまったんですが、お次がですね、小餅鮎を使ったお料理でございます。本日は小餅鮎をですね、朴葉、この辺りにもたくさん入ってるんですが、すごい香りのいい葉っぱですね。こちらにくるみまして、最後、オーブンで焼き上げております。一緒にですね、ソースの代わりに本日はごぼうを使ったピューレと、あとお隣はですね、アクセントに本日焼きみかんを焼いてご用意させていただきました。ぜひお口直し間にではですね、新生姜のピクルスされております。こちらもぜひご一緒にお楽しみください。さあ、朴葉を開いてみてるんですけど、うわ、香りがすごい。これ開く瞬間の朴葉とこの鮎の香りがめっちゃうまそう。おお、これ小餅のこの卵の量半端ないな。うわ、この朴葉の香りが本当にしっかり染み込んでますね。朴葉焼きって言ってもここまでちゃんと香りが染み込んでるのはあんま記憶ないですね。で、本当にこれ小餅でも卵すごいわ。これししゃもレベルにも卵のパレード状態ですね。これはペーストされて、ほんとごぼうの旨味が濃厚にこれも染み込んでますね。オーガニックででもここまでなんていうんですかね、この新しい味わいを創出するっていうのはやっぱ素晴らしいですね。オーガニックで、自然由来なんでね、自然のそのままの味だったら食べたことあるなみたいなのが出てきそうな感じがするんですけど、全然そんなことないですね。お魚なんで日本酒が進みます。お料理、お酒が美味しいと一気に飲んじゃいますね。日本酒も。これが南魚沼のコシヒカリですね。私たちが米仙人とお呼びしている鈴木清さんという農家さんのお米でございます。本当にここから15分ほどの田んぼで育てられたお米です。そうなんですね。さあ、やってきましたね。
これを食べに新潟に来たと言っても過言じゃないですからね。よし。いやほんともうふっくらもちもち甘々ですね。これはね間違いないです。なんで同じ日本なのに新潟の南魚沼の米はこんなにも美味しいんだろう。綺麗な水が流れてて寒暖差がしっかりあって、雪とかもねもしかしたら関係してるんですかね、気候条件。あとは昔から素晴らしい職人さんがいっぱいいるんでしょうね、この辺りは。八海さん米と日本酒が美味しいだけでこんなにお料理がね満足度上がるとは、いや最高ですね。いやでもなんかこういう最後の出てくるご飯ってご飯と味噌汁と漬物で出てきますよね。でももうこれお米しか出てこないんで、いやもう南魚沼のお米だぞってね、これを存分に堪能してくださいよっていうことですかね。はい、そのクオリティですね。お次のお料理ですね。お次のお料理、短角牛でございます。こちらは本日は煮込みにいたしまして、一緒にですね、かぶと、あとは小松菜を本日は添えてご用意させていただきました。ぜひお楽しみください。はい、そしてお味噌汁きましたね。で、漬物ともう一品、サワラの幽庵焼きです。お肉やってきますね。これ短角牛っていうのなんか初めて見たんですけどね、いろいろ止まってますけど、ちょっと調べてみると和牛が霜が降ってて、多分ジューシーな感じですよね。そういう味わいなのに対して、この短角牛っていうのはどちらかというともう赤身ベースで本当に低脂肪でタンパク質が豊富で、そんな感じなんで、とろけるようなジューシーさがあるっていうよりはホロホロっとした食感で、赤身の旨味も味わうみたいな感じですかね。ちょっとハムに近い感じがしますね。なんで最高級の和牛を食べたいって人にはちょっと物足りないかもしれませんけどね、これは。多分めちゃくちゃさっぱりとしたお肉ですね、ほんと。なんか朝ごはんでも食べれそうなレベル。かぶ。かぶめっちゃうま。みずみずしくて甘い。いやもうこの最後のお肉料理まで自然の恵みを感じられるヘルシーさがありますね。ここになんかもう卵とかつけたらもうこれ理想的な朝食とかになりそうですけどね、本当。朝食じゃなくてもね、夕食もなんかドカ食いせずにこういう感じだったらもう寿命が5年ぐらい伸びそうな、そんな感じですね。それでいて美味しい。それでは本日のデザートですね。本日はイチジクを使ったアイスクリームですね。真ん中のアイスクリームはイチジクの葉っぱを使って、上には甘く煮た白プリのイチジクですね。下の泡のクリームは生クリームにイチジクのシロップを合わせたイチジク尽くしのデザートでございます。一緒に焦がしですね。くるみを使ったクッキーとフレッシュのフルーツはなしでございます。一緒にちょっとピンクみがかったのはセミドライにしたリンゴですね。こちらの間にですね、本日はさつまいもをピューレにしたものを挟んでご用意させていただきました。そのハーブティーはこれ本日はですね、レモングラスとあとはミントですね。こちらを乾燥させたものを入れております。はい、そして右手ほうじ茶も一緒に出てきました。いやこれね、お皿じゃなくて石が使われてるんですね。この辺からも自然を感じられます。下にはイチョウの葉っぱですね。イチジクのアイスですね、これは。これもうまいっすね。やっぱこの泡立てられてるんでね、このクリーミーな味わいとともにもイチジクがふわっと上品に広がる感じがいいっすね。甘すぎないというかね、自然由来の程よい甘みに、あとはこのアイスが抹茶ですね。抹茶の渋み、和の味わいも一緒に感じられるというね。でこれがくるみクッキー。うまっ。シンプルに美味しいくるみクッキーですね。梨もうまい。シンプルにやっとシンプルな味が出てきましたね。今回のお料理の中で初めて登場しました想像できる味がこのくるみクッキーと梨。そして面白いですね。これリンゴの中に確かにさつまいもが間にあります。酸味がしっかり出てるリンゴなんでね、さつまいもが中にあることによって甘みで中和してる感じがありますね。でハーブティー、レモ
ングラスとミントですね。上品にすっきり、食後にぴったりのハーブティーですね。でこれ器がね、ちょっとこれよく見てみると金継ぎと呼ばれるね、ここが一回多分欠けた部分になってて、それをこの金で修復してるっていうかね、はい、そんな使われ方がしてて、この辺りもこうお宿がね、持続可能なサステナビリティを意識してるっていうのが、こういうところからもよく伝わってきますよね。はい、僕も金継ぎって言葉知らなかったんですけどね、金髪の子供たちが教えてくれました。いやこうやっていいよね、長く大切に使われてるっていうのが分かる。そうですね、素敵だね。はい、子供たちも長く大切に金髪をしてます。1年だけだけどねはい、楽しみにしておいてください。今後も金髪かどうかね、見てください、動画を確認してください。それですぐ黒くなってたりしたら確かにね、この1年だけだからね、金髪は。いやー、これは本当に面白い夕食でしたね。もう途中でも言った通り、新食感、新しい味わいの連続だから、普通はこう山の幸だけだとどうしてもこう物足りなさを感じたりすることもあると思うんですよ。やっぱりどうしてもドカーンステーキ、ドカーン海鮮みたいな方がね、見栄えもいいし満足度も上げやすいと思うんですけどね、ここはもう徹底してこのお宿はやっぱこう思いであったりポリシーであったりね、そういったものをちゃんとお宿の中に反映しててね、でもそういうなんかこう個性が際立ったのは僕はどちらかというと好きですね。なんか普通じゃなくて面白い、そういうのをどんどん認めていく社会になったらね、日本もどんどん面白くなっていくと思いますんで、ちょっと話はそれましたけど、でもやっぱ実際に料理自体はこの自然由来の旨味をちゃんと引き出してそれを味わおうっていうものたちばかりだと思うんで、そういう自然由来の味だけだとね、どうしてもこう淡白な味になりそうなところを、これもまた自然の風味を使って普通とは違う味付けをちゃんと創出してるっていう点でね、本当にすごいと思いますね。一般的なこう旅館の懐石料理よりもそれはそれで美味しいですけど、それ以外のね、ちょっとひとひねりある面白いものを体験してみたいなっていう人にはね、おすすめですね。季節によってお料理も変わるんで、次何出てくるんだろうっていうワクワク感があると思います。ごちそうさまでした。さあ、そしてご飯の後、ここの暖炉があるロビー空間にもう一度来てみました。上のラウンジでお酒のサービスがあるみたいなんで行ってみましょう。いやー、やっぱここのラウンジめっちゃ雰囲気いいっすね。さあ、お酒は何があるのかな。ここです。日本酒が何本かありますね。まずこれが辛口純米酒の高千代ですね。これも新潟の有名なお酒で、次が出ました、八海山です。夕食の時に飲んだやつとはまた違うやつですね。純米吟醸で、ここにあるのがこれなんですか。なんか変なキャラクターがいて、純米酒って書いてるけど名前が書いてない。これ雪男っていう風に書いてますね。全部新潟のお酒です。あとは八海山の原酒で仕込んだ梅酒とかもあるんですね。でこれをもう八海焼酎もありますね。これ八海山なんですね。八海山焼酎も作ってるんだ。さらにシーバスリーガル12年ウイスキーまで置かれてます。あとはこんな感じで軽くおつまみもあります。いやそしてね、せっかくなんで日本酒の飲み比べですよね。僕はお酒弱いですけど、こんな少量でもいただくことができるっていうのが嬉しいですね。さあいきますよ。高千代。これは結構辛口ですね。甘さ控えめだね、これね、高千代は、キリッと辛みがある感じ。そして八海山、こっちの方はやっぱちょっと甘みがあってバランスのいい味わいな感じがしますね。八海山の日本酒なんかね、越後湯沢駅にあったねポン酒行こうと思ったんですけどね、車の運転で行けなかったんですけど、ここでプチポン酒楽しめてますね。しかもここが日本酒だけじゃなくてね、梅酒もあるんですよ。こっちにやってきたら梅酒が6種類もありますね。濁り梅酒、長岡の梅酒って書いてますね。なんかこれパッケージデザインがめっちゃかっこいいですね。これも長岡のやつですね。梅酒。これは八海山の原酒で作った一緒ですね。向こうにあったやつと。これは小千谷市ですね。へぎそばがあるとこよ。小千谷の梅酒です。こんな感じで梅酒の飲み比べも楽しめちゃいます。
さあそして夜も温泉に浸かります。うわー、夜は一段とこれ冷えるね。外出たらめっちゃ寒い。いやー、やっぱ気持ちいいっすね。夜もこんな感じで雪がしっかり降ってます。これ目の前めっちゃ雪積もってますね。これお昼の時間はこの枝の部分の緑がしっかり見えていたはずなんですけど、白い雪景色に変わってきてますね。さすがに夜の時間帯はこの辺りは大自然に囲まれたエリアなんで何も見えないかな。手前側の雪と、ちょっと山の輪郭が見えるっていう感じですかね。これ晴れてる日だったらもしかしたら星空めちゃくちゃ綺麗に望めるかもしれませんね。いや、日中に引き続き冷たい風を浴びながらのこの雪見風呂、特別感がたまんないですね。いや、夜の温泉も気持ちよかったですね。やっぱり大自然の中で入る温泉っていうのはね、特別感がすごいです。一点だけちょっと気になったのが、浴槽の中のシャワーの水圧が弱かったのと、あとその浴槽の中が若干肌寒さがあったんで、体洗う時に少し寒かったですね。ただすぐに温泉に浸かれば体ポカポカになったんで、今は本当にあったかい状態です。で、冷蔵庫の中にあったみかんジュースいただきます。いや、濃厚で甘みがしっかり出ててね、酸味もちょっとあってすごいバランスのいい濃厚みかんジュースですね。いや、でも風呂上がりほんとこの冷たいもんいっぱい選択肢あっていいっすね。今みかんジュースですけど、まだ小豆のやつとみかんのフローズンのやつも食べてないですしね。いや、これ明日のチェックアウトまでちょっと制覇しきれないですね。いや、でもほんと外物音何一つ聞こえないんで、今日は静寂の中でゆっくりぐっすり眠れそうですね。はい、おはようございます。翌朝です。ぐっすり眠ることができましたね。そして朝ベランダ外に出てみると、とんでもない景色が目の前に広がってます。これです。昨日に引き続き雪なんですけど、昨日よりもさらに雪がしっかり降ってきて、これ木の枝に雪がいい感じで雪の花のように積もってますね。いやー、なんと幻想的な光景でしょうか。雪国の中でもこれだけ山奥に来て宿泊することってなかなかないんで、日常生活では絶対に見ることのできない景色ですね。今ちょっと音が聞こえてきてますけどね、多分奥の方で除雪作業をやってくれてるんだと思います。いやー、素敵な景色を見て美味しい空気を吸って、こりゃ素晴らしい朝ですね。じゃあ温泉に入ってご飯行きます。はい、そして席に着いたら、またこれさなぶりでいろいろ説明が書いてますね。日本人の伝統的食文化の和食がユネスコ無形文化財に登録されたっていうふうに一番上に書いてます。そんな日本の文化も大切にしていこうという思いが込められてるんですね。で、なんと味噌汁、今これ火つけてるんですけど、真ん中に味噌があるんで、最終的な仕上げは自分でやるっていう感じですね。で、左右にお野菜がありますね。あとは漬物と、これが納豆ですね。上になんか乗ってますけど、で卵かけご飯でもいただけるのかな、これは。で、こんなものもありましたね。目覚めの一杯ということで、お酒好きは一杯どうですかと、朝から。残念ながら車で来てるんでね、僕は飲めませんけど。南大沼の朝ごはんをテーマにしてまして、イワシの生姜に中に骨が入っているんですけど、骨まで柔らかいので全てお召し上がりいただけます。あと車麩ですね。タイヤの形をした麩と、あとはだし巻き卵ととう卵というお米を食べて育った鶏の卵、ちょっと色が白っぽいのが特徴です。この手前にあるのがフキノトウを使ったお味噌、山菜のフキノトウ、さっきは果物のフルーツがおけさ柿という新潟の柿、一番右手にある、どうぞお楽しみください。はい、ご飯のおかわりもございますので、ぜひ。はい。で、お米は白米と玄米から選ぶことができました。2人いればこうやって両方食べれますね。最初はお野菜入れます。味噌汁、豆腐ですね。もう一つお野菜入れます。
味噌を溶きます。うまそう。さあいただきましょう。朝一番は味噌汁ですね。うまい。いやシンプルに優しい白味噌の味わいですね。そして気になりますね、この納豆。醤油とかこれかけないのかな、普通に食べていいのかな。いただきます。納豆美味しいですね。なんかこうさっぱりとした味わいながらも納豆の旨味甘みもちゃんと感じますね。多分この上のお野菜のおかげですごいシャキッとさっぱりになってるんだと思いますね。また新鮮な大豆なんでね、これも品質高いです。いや絶対ご飯と合いますね。南魚沼コシヒカリ。いやうますぎる。最高。もうこの味噌汁、ご飯、納豆がこの3つ朝食べれるだけで幸せですね。日常的な食事といえばそうなんですけどね、その中でもトップクラスのクオリティ。イワシ、イワシもうまい。ほんのり甘みと生姜の風味が漂ってきて、嫌な苦みとかも全然ないですね。すごい魚沼産の米食べて育った鶏だから本当に白い黄身が。ありがとうございます。この卵かけご飯めっちゃうまいですね。この卵うまいね。めっちゃ美味しいよこれうまいね。あと醤油もさ、なんか濃ゆい醤油じゃなくてさ、このなんか出汁が入ってるんですよ。ああでもなんかそんな感じしない？そんな感じするする。ちゃんと優しい、そうそうそう。まろやかで、だってこれすごい薄いもん、色合いが。なんか出汁っぽいもんね。おお、すごい上から雪の流れが降ってきました。おお、来た。おお、取れない。さっきねこっち側でやったからね。そうそう。いやカメラで収めようとしてもね、雪に来ても毎回撮れない、ね、だって気づいた時には終わってるから奇跡の瞬間だもんな、この流れは。はい、ということでね、卵かけこれ一番うまかったですね。本当に家に持って帰りたいこの卵。この卵はマジで美味しいよ。まさにこれがね、日本の伝統的な和食の素晴らしい文化ですね。その根幹の米、大豆、発酵食品が中心になったこの朝食。でも食材から出汁から調味料まで無農薬で有機栽培で無添加で、全て自家製でね、こだわりのある朝食になっていて、これはこれで他で味わえない日本の食文化のありがたみを感じられますね。それをこうやって里山、この山の中で味わえるっていうのがいいんですよね。なんかこう都会から田舎に引っ越してきて、美味しい水とかそこで取れる食材を食べるようになって、なんかこう体の不調が治ったみたいな人もいるみたいなんでね、結構たくさん。東京から長野に引っ越してとかで、この里山のありがたみを再認識する場所っていうのが減ってるっていうふうには聞いたんで、間違いなくね、やっぱ人間は健康が第一、健康が一番大事なんで、それを今一度ね考え直す機会になるかもしれないですね。そんな堅苦しく考えず、こうのほほんとのんびりとお休み気分で非日常を感じながら。はい、そして食後チェックアウトの前にまた最後温泉に浸かってます。昨日は岩風呂だったんで、今朝はこっちのヒノキ風呂ですね。夜もこっちに使ってますけどね。ただ夜は景色あまり見れなかったんで、朝日が出た時の景色、はいこんな感じです。昨日ねここの大浴場の紹介で見せてはいるんですけど、ただその時よりもちょっと太陽がしっかり出てきてるんで、奥の方山の景色がうっすらと見えてきてますね。いやー、この山の輪郭で雪が積もっている景色がまたこれ美しいですね。なんて素晴らしい光景なんだ本当に。でもこれ山あいなんで、やっぱ時間帯によって景色がどんどん移り変わっていくんで、一日の中でもいろんな景色を楽しむことができますね。ここは季節ごとだけでなく。いやー綺麗ですね。おー、なんだこれ、うわー雪が下に落ちてきた。こんな感じで屋根がありますからね。